戦国武将紀行、南慶随門、ちょっとあまり言葉としては聞き慣れないかもしれませんけど、お名前として、南慶和尚という方のですね、この井伊家、特に井伊直虎、直政の時代にですね、よく出てくると。でこの方どういう方なのかっていうことなんですけど、ちょっとですね、ちょっとケース持ってきてないんで、これまた別で、ちょっと意見もかなり複雑なんで、ちょっとケースの方でですね、また別途話は付け加えたいと思いますけども、南慶和尚って呼ばれてて、ドラマなんかではね、著名な俳優さんが演じられてるんで、非常に分かりやすかったと思うんですけど、まずこの方、井伊家の出身だということなんですが、そこにまず疑問符があってですね、養子説とかいろいろあるんですよ。ただ実質ですね、井伊直盛公が桶狭間で戦死した後、またはその前後からそうなんですけども、井伊家のですね、いろいろな、家裁っていうんですか、家相っていうか、家を取り仕切る事柄、もしくは井伊家のですね、普通武家の重要な決定事項っていうのは重臣たちが決める場合が多いんですけど、重臣たちとも計らったことはもちろんあるとは思うんですけど、この方の一存で決まってるということがかなり多いんですよ。その点を何点か今話をしたいと思いますね。というのは、その直虎公のこともそうなんですよ。次郎法師、次郎であれ、法師であれと、要するにお坊さんでもあり武将でもありということを言ってるんですが、直虎という名前も、直虎自分が自分でですね名乗ったんですけども、やっぱり南慶和尚が考えたんでしょうね。虎といかにも強そうな名前をつけたわけですけど、直虎の関係もそうですし、それから直親のこともそうですね。直親が今川家によって殺されてしまうと。で、亀之丞ですね、その逃がした時がそうなんですけど、いろいろ後のことも含めてですね、その南慶和尚の、一存か分かりませんけど、その考えで井伊家が動いたと、動かしたと。実質当主ではないんですけども、そこがなぜっていうことなの、自分が当主になって、原則指定当主になったっていいわけですから、ずっと当主になることはなくですね、もちろん原則もしてなく、そうなってくると養子説っていうのもある意味正解なのかなと。実質であれば、当時ですね、他の、井伊直光とか結構死んでしまって、その一族の、その井伊家の人々がですね、主要な人がいなくなっている中で、もし南慶和尚が井伊家の血筋の方でですね、養子って言っても実父の名前もちょっとはっきりしませんので、こうだっていう証明はなんかないみたいなんですよね。で、ただ他の方たちとの関係もいろいろ考えると、その井伊直平公の次男もしくは三男もしくはっていうのは、養子も含めてどっちかだったかもしれないし、実は次男ではなくて養子として入ったんで三男と、ということもありますし、ちょっとよくわかんないんですよね。龍丹寺の、二代住職ですか、二世ですか。ですから龍丹寺にいろいろ調べれば証拠は絶対あるはずなんですけど、ところが龍丹寺でもよくわからないと。で、龍丹寺はもともとこの方は直接は関係なく、要するに弟子入りっていうか、その漱石に入ってですね。で、最初から漱石っていうのも変な話で、いや、なんでお寺だったのか、体の不自由があったのか、いや、何かあるんでしょうね。次男三男が漱石に入るっていうのは、別に足利将軍家でもそうですけども、何も井伊家でもですね、こう人が戦死したり殺されてしまったり、ピンチなわけですよ。その時にあえて漱石のままっていうのも、何かあるとは思うんですよね。出自についてはそのぐらいでまた改めますが、いずれにしてもですね、井伊直虎、それと周りの、直盛公の、奥さんですよね、さっき小学院っていう場所があるということを話していってきたんですけど、ユーチンに直虎のお母さんですよね、髪を下ろした方で、漱石に入られたんで、仏門に入られたんで、そのようなお姿で著名な女優さんが演じられてましたけども、女上司直虎でですね、かなり分かりやすいドラマだったんで、誰が何を演じてるっていうのもかなり分かったことが多くてですね、その関係とか、あと特に今川家、あとから話す小野正次、そういった方たちのすごい関係が分かりやすくてですね、大変素晴らしいドラマだったと思うんですけど、南慶和尚の位置づけについては、むしろこの方がその当主にならないまでも当主代行なり、何らかの形で井伊家を牛耳るというか、その動向をですね、決めていたのは間違いないわけで、そうなってくると、後の直親にしてもですね、
虎松の、直政にしても、そのタイミングよくですね、かくまったり、そういうなんか小言がうまく進んでるんですよ。とにかく最大のピンチでもう井伊直盛というか、その井伊家自体がもう今川の配下に入った時にもう完全に乗っ取られてしまって、井伊家の当主には、まあ、今川関係の方、もしくは、小野氏でもいいでしょうね。この井伊家のこの領地はですね、小野氏が治めてもよかったぐらいな、時もあったわけですよ。それを、まあ、南京将はね、やっぱり竹ではまずいと、まあ、今川家に完全にこう乗っ取られてしまうのではまずいと、ですから井伊家の当主をですね生かすと、まあ、そういうことで活躍したんですけど、最後まで井伊家の人なんですよね。養子で父もはっきりしないのに、で今川家のそういうなんですかね、かなり強硬なことをいろいろされたみたいですから、そういうのにも耐えてですね、まあ、非常に慎重にことを運んで決定していたと、まあ、もちろん重臣の大久山氏とか、中野氏とかね、そういう方たちもそれは意見はしたでしょうけど、南京将に言われてしまうと、まあね、それを超えてのまあ知恵者という方もいなかったのかもしれませんけど、まさに井伊家を救ったというか、井伊家を支えた方だと思うんですよね。まあ、非常にあのドラマではねすごく分かりやすかったんですけども、まあ、ちょっとその最後の最後の方になるとですね、まあ、どうしてってこともないですけど、井伊家をそんなにもし血筋でもないんだったら育ててくれたと言ってもね、それほど厳しい時代でしたから、もしかしたら和尚様でね一生終わってたかもしれないのに、井伊家のことにまた直虎にしてもですね、非常に頼っていたということ、まるで自分の父親のようにですね頼っていたということもありますし、まあ父親じゃないんですけどね、まあ、親族のようにと。だから関係としては、そのおじだとかおいだとか、まあ、そういう本来であれば関係の方が一番力強く支えてくれるはずなんですけど、まあ、家臣団の中にもそういましたけども、こう周りでねあまりにもこう人が早く死んだり跡継ぎがいなくなってしまったりして、あの人の家を支えるどころか自分の、家族家がですね、状況が悪くなると、まあ、そういう時代でしたので、ちょっとねこの南京和尚としてはね、またちょっといろいろ調べてみたいと思いますし、まあ、ゆかりの地といってもなかなかないんで、まあ、本当に直平公の次男もしくは三男ということで漱石に入るためにだけ、両端寺に入ったのか、まあ、よくわからないんですよね。ちょっとね、ちょっとわからないところで話をしてもしょうがないんですけど、まあ、ちょっとミステリアスな感じのする方でもありますしね、やっぱりそのこの井伊家のことを考えればね、やっぱり井伊家を救ったということがまず第一ですし、それは直虎とか後の直政の活躍はもちろんですけど、そこに至る前にもう井伊家が潰されてしまうっていうことがもうたびたび1回2回じゃないですよね。直親のこともそうですけど、今川家としては別にこの井伊家っていうね、遠江の北部ですけど、今浜松の駅の方を見てますけど、つまり浜松城ですよね。あそこからここまでこんな近いわけですから、でまあ、あそこはまあ後徳川家が入りますけど、三河の徳川家ですよに対してここに、こういう所領があってですね、今川の、まあ、重臣クラスが入っているとなると、三河勢もですねあまり海の方ばっかり行けないと、山側の方から井伊家というのは東に西に行って行けますからね、南と北だけじゃなくて、まあ、非常に軍事的にも重要な地域なんで、まあ、そういうところを取られまいと必死にまあ防戦してたということになりますけどね。まあ、今川氏元公の後は、まあ、今川氏真公ももちろんいましたけど、まあ、なんといってもですね、今川家には寿慶尼というすごい方がいましたので、その方たちとも渡り合っていかなきゃいけないと。それはちょっと女性であったと思う、その直虎公と、まあ、あとね、あの後の直政公とか、まだ周りが子供と女性しかいないっていうのは極端に言えばですよ、でしたから、そういう意味では南京和尚っていう方がですね、あまりこう井伊家を乗っ取ってしまおうとか、井伊家をいいようにしてしまおう、そういうこともせず、井伊家を、まあ、掘り返す元を作ったような人ですよね。後半の本当に危ない時期でしたから、もう大変な方だと思いますよ。またちょっとあのすいません、いろいろ調べてまたお話ししたいと思いますね。まあ、ただそういうミステリアスだっていうことと、まあ、非常に井伊家にとってはですね重要な方であったということは間違いないと思いますので、はい、南京和尚でした。